もし戦闘機の重要部品を積んだコンテナ船がですね、海上で何者かにハイジャックされたとしますよね。ええ、当然国防総省は大パニックに陥りますよね。国家の危機としてすぐに対応するはずです。そうなんですよ。それは物理的なサプライチェーンが断絶したからなんですけど、でももしその脅威が目に見えない数学的な高度の羅列だったとしたらどうでしょなるほど。物理的な実体を全く持たないソフトウェアの話ですね。う。はい。それがミサイルの部品不足と全く同じレベルの国家安全保障上の脅威として扱われる。実は今週、まさにそんな事態が起きているんです。本当に象徴的な出来事だと思います。これまで私たちってテクノロジーの世界と現実の物理的な世界との間にある種の明確な境界線を引いてきたじゃないですか。ああ、確かに。ここは現実のビジネスの場で、そこから先はシリコンバレーのサーバーの中、みたいな感じですよね。ええ。でもその安心感の壁はもうすでに崩壊しているんです。ということで、本日の深掘りへようこそ。今日私たちが読み解いていくのはまさに、その境界線の崩壊についてです。はい、よろしくお願いします。今日はですね、皆さんにお伝えしたい重要な情報がありまして、手元には2026年3月23日時点の世界を動かす巨大テック企業に関する最新ニュースのソースがあります。マイクロソフト、アップル、そしてアンスロピックですね。これらって一見すると中小企業の支援とかスマートフォンの新機能とか政府のブラックリストっていう全然バラバラの出来事に見えますよね。そうなんです。でも実はこれら全てが一つの巨大な地殻変動を指し示しているんです。よし、今日はこれをしっかりと紐解いていきましょええ、その地殻変動というのはですね、AI がもはや単なる便利なツールという枠を超えてしまって、社会のあらゆる階層のインフラそのものになりつつあるという大きな文脈があるんです。う。まさにその通りです。街の小さなパン屋さんを支える草の根のシステムから、皆さんのジーンズのポケットに入る消費者向けテクノロジーへと進化して、そしてついには国家安全保障を揺るがす機種にまでなっているわけです。ええ、今日はこの見えないテクノロジーがいかにして私たちの社会構造の隅々まで浸透しているのか、徹底的に深掘りしていきたいと思います。まずはどこから掘り下げましょうか。トップダウンの国家レベルの話から入ることもできますが。いや、まずは私たちの日常生活に一番近いところからいきましょう。メインストリートの風景からです。なるほど。ビジネスの最前線ですね。はい。バプソントート&アクションの発表によると、マイクロソフトが起業家教育で有名なバプソン大学と提携して、中小企業の AI 活用を本格的に支援するというニュースが入ってきました。バフソン大学といえば、単なるビジネス理論じゃなくて実践をすごく重んじる機関ですよね。そうですね。その彼らがマイクロソフトと組んで、資金力のある大企業ではなくて、あえて中小企業にフォーカスしている。ここはテクノロジーの歴史において非常に興味深いマイルストーンになると思いますよ。いやー、AI の歴史を振り返ると、ほんの数年前まで AI ってなんていうか巨大なテック企業の地下深くにある素粒子加速器みたいなものだったじゃないですか。ええ、扱うには何百億円という莫大な資金と白衣を着た専門のデータサイエンティストたちのチームが必要でしたからね。ですよね。地元のカフェとかクリーニング店のオーナーにとっては、火星の探査ローバーくらい縁のない話だったはずなんです。確かにそうでしたね。それが今、急に誰でも使える業務用の高性能ブレンダーのようにメインストリートに持ち込まれようとしている。これって単にソフトウェアが安くなったというだけの話なんでしょうか。いや、これは単なる価格破壊ではなくてですね、AI の民主化が引き起こす経済全体のパラダイムシフトなんです。パラダイムシフトですか？はい。高性能ブレンダーという比喩は面白いですが、まあ少し控えめかもしれません。マイクロソフトがここで提供しようとしているのは単なる道具ではなくて優秀な中間管理職の民主化なんですよ。中間管理職ですか。ちょっとそれどういうことか詳しく教えてもらえますか？中小企業が常に抱えている最大のリソース不足ってデータ分析とか戦略立案に湧く人間がいないことじゃないですか？ああ、それはよく聞きますね。日々の業務で手一杯になってしまうと。そうなんです。例えば地元のパン屋さんが明日のクロワッサンの生産量を決めるとき、これまでは店長の勘と経験に頼っていましたよね。明日は雨が降りそうだから少し少なめに焼こうみたいな具合ですね。そうです。でもこのマイクロソフトとバブソン大学の提携が目指すレベルの AI が導入されるとどうなるか。どう変わるんですか？
AI はですね、明日の局地的な天候データだけじゃなくて、近隣の学校の行事予定とか、SNS のトレンドまで瞬時に分析するんです。へえ、学校の行事まで。さらに、過去5年間の季節ごとの売上変動とか、小麦粉の現在の市場価格まで考慮します。そして、明日は近所でハーフマラソンがあるから、午前10時頃に糖分を求めるお客さんが急増すると。なるほど。じゃあ具体的な提案をしてくるわけですね。ええ。だから、クロワッサンを通常より40個多く焼いて、さらに甘いペストリーを重点的に準備すべきだって提案してくるんです。わあ、それは凄まじいですね。しかも、そのための複雑なプログラミングなんか一切不要で、店長がスマホに話しかけるだけで完結するんですよ。スマホに話しかけるだけで。つまり、大企業が莫大なコストをかけて構築していた需要予測のチームを、町のパン屋さんが月額数千円のサブスクリプションで雇えるようになるってことですね。まさにそういうことです。これが実現すれば、大企業と中小企業の間にはびこっていたリソースの壁が根底から誇ることになります。電気が通っていれば誰でもモーターを回せるようになった産業革命みたいに、知的な情報処理へのアクセスが平等になるんですね。そうです。ビジネス競争のルールそのものが書き換わろうとしているんです。いやー、メインストリートの風景が裏側から完全に再構築されようとしていますね。でも、AI がビジネスの現場に浸透する一方で、今度は私たち個人のポケットの中でさらに巨大な動きが起きようとしているんですよね。はい、いよいよ消費者市場、ポケットの中の AI の話ですね。アップルの WWDC の話題にシームレスに移行しましょう。はい。テッククランチやマックワールド、マックラーマースといった主要メディアが一斉に報じています。アップルが2026年6月8日に WWDC 世界開発者会議を開催する日程を発表しました。毎年注目されるイベントですよね。しかも今回はですね、完全に AI 主導の発表になって、AI の進化が大々的に披露されると予想されています。毎年6月の WWDC は、アップルが向こう数年間のソフトウェアの方向性を示す重要な羅針盤ですからね。彼らが AI という言葉をここまで前面に押し出してくるというのは、非常に大きな方針転換を意味しています。でも、ここからが本当に面白いところなんですが、私このニュースを見て強烈な違和感を覚えたんです。違和感ですか？はい。世間では、ついにアップルが AI に本気を出したって喜んでますよね。でも私はむしろ、アップルがかつてないほど焦っている証拠なんじゃないかと疑っているんです。ほう、焦りですか？なるほど。だって、アップルって通常、新しいバズワードにすぐ飛びつく企業じゃないじゃないですか。他社が未完成の技術を慌ててリリースしている間も、じっと待って、消費者が箱を開けてすぐに完璧に使える体験を提供する。それがアップルの美学だったはずですよね。確かにそういうアプローチを取る企業です。それなのにあえて AI 主導ですって露骨にアピールせざるを得ないのは、他社に遅れを取ってパニックになっているからなんでしょうか。それとも消費者向け AI の概念を根本からひっくり返す準備ができたからなんでしょうか。そこは非常に鋭いポイントですね。世間では出遅れによる焦りという見方も強いですが、アップルの過去の傾向を分析すると、単なるパニックとは言い切れないんです。彼らの計算された街の戦略の成果が見えてきますよ。街の戦略というと、ここで重要になるのが、クラウドとオンデバイスの決定的な違いなんです。オンデバイス。つまり私たちの手元にあるスマートフォンそのものの中で AI を処理するってことですよね。でも、今の AI って普通は巨大なデータセンターで計算して、その結果をスマホに返してくる仕組みじゃないですか。そこが最大のポイントです。今主流のクラウド AI は、質問するとデータが一旦カリフォルニアのサーバーに飛んで戻ってきます。これだとどうしても遅延が発生しますよね。レイテンシーですね。少し待たされる感覚があります。それに何より、極めて個人的なデータを外部に送信するというプライバシーのリスクが伴います。アップルがずっとこだわってきたのは、サーバーに依存せず、iPhone や Mac のチップだけで高度な AI を動かすエッジコンピューティングの完成なんです。なるほど。じゃあ、アップルは AI のソフトウェアを作るのが遅れたんじゃなくて、強力な AI を手元の端末の中で、しかもバッテリーを消費し尽くさずに動かすためのハードウェアの進化を待っていたってことですか。その可能性が非常に高いですね。もし今回の WWDC で彼らがそれを発表すれば、AI との関わり方が根本的に変わります。例えば、あなたがスマホに向かって、去年の夏に家族旅行で行った海の写真から、うちの犬が写っているものを探して母親に送っておいてと頼むとします。今のシステムだと、
まず写真アプリを開いて、検索して、選んで、それからメッセージアプリに切り替えてと結構な手間がかかりますよね。ええ。でも、強力な AI が OS の根幹に統合されて、オンデバイスで瞬時に動くようになれば、端末全体が一つの巨大な頭脳として機能するんです。アプリごとの壁がなくなるわけですね。そうです。AI は単なるアプリの一つじゃなくて、あなたの個人的な文脈をすべて理解した完璧なプライベートコンシェルジュになります。ゼロ遅延で外部にデータが漏れる心配もない。わあ、想像すると少し鳥肌が立ちます。アプリっていう概念すら消え去って私たちがデバイスと対話するだけで裏側で AI が全ての操作を代行してくれるんですね。ええ。これが実現すれば、消費者向け AI の概念を根底から大くぶすターニングポイントになりますよ。メインストリートのパン屋さんの裏側にも AI が入り込んで、私たちのジーンズのポケットの中のデバイスも AI そのものになる。社会の表も裏も全てが AI という見えないインフラでつながっていくわけですね。はい。でもですね、誰もがポケットに超高機能な AI を持ち歩いて、すべてのビジネスが AI に依存するようになるとどうなると思いますか？社会全体がそれに頼り切ってしまうってことですよね。ええ。その見えないインフラに対する依存度が人類史上かつてないレベルに達するということです。そして、そこまで強力で不可欠な存在になったものは必然的に政府の最高レベルにおける摩擦の種となるんです。ああ、なるほど。ここで冒頭のハイジャックされたコンテナ船の比喩につながるわけですね。その通りです。AI が生活の隅々まで浸透して強力になればなるほどそれは単なる便利なツールではなくて重要インフラになる。では、デンバーガゼットの報道に基づいた今日最もスリリングな国家安全保障のニュースに入りましょう。はい、お願いします。アメリカの国防総省、いわゆるペンタゴンがアンスロピク社の AI をサプライチェーンリスクとしてブラックリストに登録したという報道です。そしてエリザベス・ウォーレン上院議員がこの措置は報復的なものであると示唆している事実も伝えられています。これは現代の地政学の緊張関係をすごくリアルに浮き彫りにするニュースですね。ただですね、ここでリスナーの皆さんに一つ絶対に明確にしておきたいルールがあります。私たちはここでウォーレン議員の報復的という主張が正しいとか、あるいは国防総省の安全保障上の懸念が正しいとか、いかなる政治的な立場も支持するものではありません。あくまで事実をお伝えしています。はい、イデオロギーの問題ではなく、中立的な視点でテクノロジーと国家の構造的な衝突に注目すべきですからね。そうなんです。そこで専門家にお聞きしたいんですが、サプライチェーンリスクと聞くと、普通は半導体チップの不足とか、コンテナ船の遅延なんかを想像しますよね。物理的なものの供給網ですね。はい。でもアンスロピックの AI モデルってソフトウェアじゃないですか。物理的な工場も輸送船も持たないソフトウェアやアイディアの塊が、なぜ国防総省レベルで物理的なサプライチェーンの脅威と呼ばれるんでしょうか。ここがすごく素朴な疑問なんですが。非常に良い質問ですね。この例を全体像に結びつけて考えてみると、AI を生態的な建築物の鉄骨ではなくて、動的な中枢神経系として捉え直す必要があるんです。中枢神経系ですか。鉄骨ではなく。先ほど AI がパン屋さんの在庫管理を自動化するという話をしましたよね。軍事システムでも規模は全く違いますけど、同じことが起きているんです。と言いますと。現在、政府や軍のインフラは膨大なデータを処理するために最先端の AI モデルを外部から自社のシステムに組み込んでいます。兵隊の最適化とか、ドローン画像の解析とか、サイバー攻撃の予兆検知とかですね。なるほど。これら全てが根底にある AI の判断力に依存しているわけですね。そうなんです。自前でゼロから開発するのではなく、先端企業が作った優秀な AI モデルをいわば脳の一部として借りてきている状態なんです。ああ、なるほど。そしてここが恐ろしいところなんですが、 AI モデルというのは一度納品されたら形が変わらないボルトやナットとは違うんです。アップデートされるからですか。その通りです。開発元がアルゴリズムをアップデートしたり、新しいデータで再学習させたりすると、その AI の判断の重み付けがネットワーク越しに1日にして変わってしまう可能性があるんですよ。ちょっと待ってください。ということは、もしその大元の AI モデルの中に意図しないバイアスが混入したり、最悪の場合、外部から巧妙なバックドアが仕掛けられたりしたらどうなるんですか。はい、それこそがサプライチェーンリスクの正体なんです。もし AI の中枢神経に盲点が生まれたら、それを利用している何千という軍の関連システム全体が同時に、しかも気づかないうちに汚染されてしまいます。うわー、それは致命的ですね。
ある日突然、軍の補給トラックのルート案内が AI の幻覚によって危険地帯を安全だと誤認するかもしれない。物理的なミサイルの部品が届かないことよりも、システム全体の認知能力が狂わされることの方がはるかに恐ろしいリスクなんです。背筋が寒くなる話です。AI はもはや単なる製品じゃなくて、国家の亡霊システム全体に血液を送り込む心臓部として扱われているんですね。だからこそ、その心臓部を開発している民間企業に対する透明性が極めてクリティカルな問題になるわけです。だからこそ、国防という統制を重んじる機関と、凄まじいスピードで進化するシリコンバレーの先端企業との間で、主導権をめぐる激しいパワーバランスの緊張関係が起きていると。はい。テクノロジーがインフラ化していく過程で起きる構造的な摩擦と言えますね。なるほど。では、そろそろ全体像の総括に入りたいと思います。結局のところ、これは何を意味するのでしょうか？はい。今日お話ししてきた3つの視点ですね。そうです。バブソン大玉とマイクロソフトによる草の根のビジネス AI。そしてアップルによる消費者向け AR の爆発的普及。さらにペンタゴンによる安全保障上の脅威としての AI。これらは一見別々のニュースですが、実はすべて2026年現在の AI の多面性という同じコインの裏表なんですよね。まさに AI がインフラ化し、私たちの生活のあらゆる側面に深く入り込んできた結果起きている現象ですね。最後にリスナーの皆さんに少し考えてみていただきたい視点があります。はい、何でしょうか。今日 AI が個人のポケットの中の親密なコンシェルジュになる一方で、国家のインフラとして監視の対象にもなっているとお話ししましたよね。はい。両極端な使われ方ですよね。では、もし地元の小さなビジネスにとって不可欠な AI モデルや、私たちが日常的に使うスマートフォンに組み込まれた AI がある日突然、軍や政府によってサプライチェーンリスクとして制限を受けることになったらどうなるでしょうか？私たちのスマホの AI が制限されるんですか？そうです。例えば、海外旅行で国境を越えた瞬間、安全保障上の理由であなたのスマホの優秀な AI が突然として使えなくなったり、政府が許可した別の AI に強制的に切り替えられたりする。かつてインターネットが国境で分断されたように AI の世界でも分断が起きるかもしれないと。はい。私たちの生活の圧倒的な利便性と国家の安全保障という巨大な力が衝突したとき、消費者であるあなたは果たしてどちらのシステムを信頼して生きていくべきなのでしょうか？いやー、それは本当に考えさせられる恐ろしくもリアルな問いですね。リスナーの皆さんも明日いつものカフェで AI が提案したクロワッサンを買うときや手元のスマホに話しかけるとき、少しだけこの問いを思い浮かべてみてください。見えないインフラの力ですね。これからも複雑なテクノロジーと社会の裏側を一緒に紐解いていきましょう。本日の深掘りはここまでとなります。最後までお聞きいただきありがとうございました。ありがとうございました。